まずは正面からお願いします。はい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 、 OK ですよ。はい、同じようにシングルハンドです。はい、お願いします。はい、この時の注意点として、あまり横で行わないことです。自分の見える範囲内で収めること。一番最初にやったドリルのように、最初は取る、続いて収めてくる、最後に割ってあげる、そういったアレンジも加えてみてください。